サービスどうするか。6秒、5秒、4秒、自分でいく。エンドワン。このシーン、ターンからレイアップ。大塚 B2 アシストは999ですが、決まった。まあ、大塚は周りを輝かせているポイントガードということがその数字に表れました。そして猪狩からエチェニケ、ダンクショット。エチェニケの豪快なダンクが決まりました。6秒、5秒、重富、長吉です、失礼しました。長吉が決めました。長吉です、バウンズパス、重富、阿部、長吉、ワイドオープンで3、来ました、長吉です。長吉、ドリュー・ゴードンを選んだ。ドリュー・ゴードンの2ポイント、来ました。マンマークディフェンスは福島。長吉、ワイドオープンの3、来ました。長吉の3が決まっています。ポンポンポンと両手を叩きました。一度戻します。針、もう一度グリーン。石井が手を挙げています。ジャンパー決まっています。長吉が手を挙げているヘップサイド。ハリス、スリーポイントを狙ってくる。マーベル・ハリス、ショットがありました。長吉も12得点に乗せていて、ハリスはこれで11得点ということになりました。時間がありません。スリーか。ここは来ました、カントシオのスリーポイント。長谷川がついています。グリーン、グリーン自分で行く、来ました。最終的には自分で行きました。24点を追って福島。菅野、村上がスリーを狙ってくる、来ました。村上慎也、欲しい時に。長吉からもう一度ハリス、5秒です。4秒、ハリスが打ってくる、決まっています。ターンして自分で行くか、キックアウト、スリーを狙ってくる、来ました。橋本直明、今日23得点。白戸スローター、来ました、ダンクが決まっています。お見事。3秒2秒、ここで最後のブザーが鳴りました。福岡